とかそれとか。すごい。名前じゃね、工藤さんの見ればいい。黄色い花はもう黄色い花でしかわからない。これがね、中川みたいな。じゃあ皆さん振り返って、はい、皆さん振り返ってエグザイルしてください。そうそう、はい、チーズって言っても動画なんですけどね。動画じゃないんでしょ。動画なんだって。ポーズ。はい、1番、2番、3番。動画なんかどうして言えばいいの？すごい、お湯のみで。お茶碗でもいいんですか、あれ研ぐのは。そう、お茶の糸尻とこでね。瀬戸物のちょっとザラッとしてるものに。浜研ぐみたいにしてトイレだったけど。そう、今すごい本格的に研いでたからできる人は。いい焚き付けだね。ちょっとどうぞそっちからも。そうそうそう。これにつけた。石もつけた。またあれとかそれとかいい人だった。お姉さんとかって綺麗にしてもらわなきゃ。
ぱり4時に出ないとダメだな。もう何もせずに起きちゃえって素晴らしい。すごい。すごいすごい。ありがとうございます。ミスったらダメすぎだよ。ちゃんとしちゃったし。でもあら残念。